猿ヶ島、太宰治。はるばると海を越えてこの島に着いた時の私の優秀を思いたまえ。夜なのか昼なのか、島は深い霧に包まれ眠っていた。怪しい呼び声が時々聞こえる。狼か熊か。長い旅路の疲れから私は大胆になり島を巡り歩いた。私はこの島が小さいのを知った。朝日が昇ったその時、一匹の猿が私のところに笑いながらやってきた。海を渡ってきたろう。俺と同じだ。ここはどこだろう。俺も知らない。日本ではないようだ。彼はそう言うと、座って話そうと言った。ふるさとが懐かしい。俺は一人なのだ。私と彼が語り終わる頃、霧が晴れ渡り、私たちの目の前に異様な風景が現出した。青葉が目にしみる。その青葉の下には白い砂利道が敷かれていて、その装いをした瞳の青い人間たちがぞろぞろ歩いている。彼は口早に囁いた。驚くなよ。毎日こうなのだ。俺たちの見せ物だよ。黙って見ていろ。私は歩いて人間たちについて話す彼の言葉を聞きながら別のものを見ていた。二人の子供がこちらを見て話しているの。あの子供たちは何を話してる？いつ見ても変わらない。とほざいている。変わらない。これは批評の言葉だ。私にはわかった。見せ物は私たちなのだ。私は泣いた。己の無知に対する羞恥の念がたまらなかった。逃げる。よせよせ。ここはいいところだよ。それに、飯の心配はいらないのだよ。彼のそう呼ぶ声を遠くからのように聞いた。ああ、この誘惑は真実に似ている。あるいは真実かもしれぬ。私は心の中で大きくよろめくものを覚えたのである。けれども血は、山で育った私のバカな血は、やはり執拗に叫ぶのだ。いな。1896年6月の半ば、ロンドン博物館附属動物園の事務所に、ニホンザルの豚装が放せられた。しかも、一匹ではなかった。二匹である。おしまい。補足。太宰が1935年に発表した初期の短編小説。彼と私が猿であることは前半で薄々感づくと思うが、後半の青い瞳イコール西洋人で、私がいる場所がどこでどういう状況だったのか、最後に判明する構成が面白い作品である。よろしければチャンネル登録と高評価をいただけると励みになります。以上、4代目ケンケンでした。